台風コロッケ。台風が接近するとコロッケが売れ、台風コロッケとは、台風が接近する際にコロッケを買って食べるという風習です。これは、あるネット掲示板ユーザーが、台風が来るからコロッケを買いに行くと書き込んだことから始まりました。他のユーザーたちの間で話題となり、これがきっかけでコロッケを買って食べるという風習が広まったのです。この風習に特に意味があるわけではありませんが、台風対策の作業をする際の合間のおやつ用に購入するといったものだったのかもしれません。コロッケは多くの人々に愛される惣菜ですから、これで台風対策がしっかりできるならかなり美味しいですね。